おはようございます。3日目の朝を迎えました。大垣から今度は名古屋に向かいたいと思います。15分発特急信濃7号長野行きは6番線でございます。塩尻に着きました。次は中央本線で甲府まで行きたいと思います。今日の朝出発から約11時間半ほど経ちました。現在高崎に着きました。
これから40分ぐらい待って上越線みなかみ行きに乗り換えたいと思います。ご乗車ありがとうございました。終点の皆さんです。車内に忘れ物ございませんようご注意ください。引き続き長岡方面ご利用のお客様、降りたホーム、右手の階段を渡りまして、2番線停車中の列車をご利用ください。本日最終の長岡駅となります。20時50分発、普通列車の長岡駅です。上越線乗り換えて長岡まで行きたいと思います。寒い。みなかみ着いたんですけど、出発までまだ10分ほどあるということで、まだ車両に乗ってないんですけど、新潟と群馬県の県境にあるのでとても寒いです。そして結構メンタルと体きてます。やべえ、ここと今は越後湯沢に着きました。県境を越えて新潟県まで戻ってきました。終電っていうだけでもあって、この静けさは異常ですね。人の気配も全くなく。あと約3時間かけて新潟まで戻ります。長岡に着きました。最後の乗り換え、信越線新潟行きに乗りたいと思います。3分はきついよ。
は終点新潟です。きっと